はい、どうも、カッパ園長です。じゃあ、2月8日、今日もね、ニュース見ていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。さて、じゃあ、まず最初はね、ちょっとね、オリンピック、まあ、オリンピックのニュースがね、もうちょっといい加減さばききれないぐらい、このニュースがね、やっぱこう、次々上がってきてるんですよ。ただ、ボリュームは確かにね、いろんな競技のいろんな選手の、どうした、こうしたとか、ああでもない、こうでもないっていうのが上がってきてるんですけど、一つ共通してることが全部じゃないんですけども、大半が、この疑惑のジャッジ、には、この中国有利の判定、中国以外の国が次々と、まあ、失格とかね、なんかそういう感じになっちゃうんですよね。うん。で、それだけでもね、かなりの、なんか、ニュースの数がもう飛び交ってるんですけども、もう全部見てったらね、ちょっとキリがないんで、このスキージャンプのこの高梨選手、ね、日本のさ、メダル候補の一人だった方ですよね。うん。まあ、彼女も、失格になってしまったんですけども、そのニュースをちょっとね、まあ、高梨さんだけじゃなくて、他にもね、このドイツとか、ノルウェーとか、あとオーストリアもあったかな。まあ、なんかこの同じ、このスキージャンプのね、競技で、ちょっとそれは違うんじゃないのみたいな、うん、そういう話が出てきてるんですが、ただよくよく調べていくとね、これはもしかしてそのね、中国のなんかこの陰謀論じゃないですけども、なんか疑惑の判定とは違うんじゃないのかなっていうようなね、情報もね、出てきてるんで、ちょっと順番に見ていきましょうか。まあ、まず最初がね、この北京五輪スキージャンプ失格続出するんですよね。5人失格になっちゃうんですよ。で、例えばその中のこのドイツね、ドイツチームの監督がまあ非難声明を発表してね、まるでパペットシアター、要はこの操られた舞台だみたいなことを言ってみたりとか、あとはもう高梨選手のこの失格がこの、ジャンプのこのウェアスーツっていうんですかね、ジャンプスーツとは言わないのか、まあ上下あるじゃないですか、それのなんか規定違反だっていう理由らしいんですよね。うん。で、その条件がね、ちょっと厳しすぎるんじゃないのっていうね、なんかそういう話だったりとかで、まあ同様にね、高梨さんだけじゃなくて、失格者がね続出して、この5人失格になって、東欧とロシアと、中国は失格なしなんですよ。だからそのなんていうのかな、この対中国非難決議を出している国は失格になっている。だからこれは中国の、なんていうのかな、その疑惑のジャッジなんじゃないのかって言われてるところですよね。うん。で、そのスキーのジャンプのこのスーツの測定方法が、今までと違うと。うん、全く異なる手法で行われているじゃないか。これノルウェーのね、チームの監督がね、そう指摘して、おかしいと。ね、ありえないと。うん、なんかそういうことをこう言い出したりとか。で、そうかと思えばこの日本のマスコミはね、これはもう完全にこの中国擁護の内容だと思うんですけども、この高梨選手の失格は、この標高約1600m の、厳しい寒さ、極寒が原因だ、ね、なんかこうマスコミはそう主張してるんですよね。スーツがうんぬんかんぬんっていう感じに、なんていうのかな、その中国の、そのなんかなんていうのかな、疑惑のジャッジなどではないと、そもそも天候に恵まれなかったみたいな、うん、なんかそうなんかアクロバティック用語みたいな感じなのかな。うん。で、そこでね、ちょっと気になる情報で、これスキーのジャンプのこのスーツのこの規定ってちょっと細かくね、僕もちょっと今回初めて知ったんですけども、なんていうんですかね、このサムネ、これ右がね、この動画の中の画像にもありますか。右側が、高梨選手。で、左側が、これ優勝した、スロベニアの選手だったかな。うん。なんですけども、確かにこの身長とかタッパの違いとかはありますし、ね、このなんか手足、なんかリーチっていうか、まあその長さも全然体のサイズがそもそも違うんでね、わかりにくいかもしれないですけども、これ、この別なこのジャンプスーツの規定のこの画像を見ていただくとね、この股下の部分、ここが、女子だと2センチから4センチっていうんですかね、この最大許容差っていうのかな。要はこれ、ほら、なんていうの、この腰パンみたいな感じでさ、履いて、この股下のこの余ってる部分が、このベロベロンってたくさんね、この出てる状態だと、これが、いてるなんか動物のあの、モモンガみたいな容量でさ、そこでこの、なんていうの、この、何力っていうんだっけ、こういうの。対空時間を稼ぐために、要はこの水泳でいうこの水かきのような、役割を、そういうのはこの反則になるから、これが女子では2センチから最大でも4センチ。だからこの必要以上にね、この股下のこの布余らせて、モモンガみたいなこの飛ぶ、そういうこのね、反則はさせないように、そういう規定があるんですよ。そこでね、これほら、着地して、ね、この優勝した選手と失格したこの高梨選手、ん？ちょっとこれはなんか中国の なんだろう、疑惑の判定っていうよりはちょっとブカブカに見えません？これ高梨選手ずいぶんなんか布が余ってるような、余らしてるような、なんか規定がなんかそのね、この規定がね、この1センチとか2センチとかなんかずいぶん厳しすぎるんじゃないかなっていう話もあって、実際のところね、要はなんだろう、そう、最大許容差はその体に対してこのプラス1センチから3センチで、男子が、女子は2センチから4センチって決められてるんで、なんか力を入れて体
をパンプアップさせて計測するのが通例とした上で、今日はなんか力を入れても大きくならなく、体の水分が抜けたりしても、足の大きさは変わるのでっていう、なんかその現時点で、まあそういう見解をね、高梨サイドは、しているんですけど、なんかこの画像1枚でね、なんだじゃあもう失格でも仕方がないじゃんっていうつもりはないんですけども、確かにね、失格もらってる5人がいずれもこの対中国非難決議を出してる側ね、対中国のちょ厳しい、立場を取ってる国の選手なんで、でロシアと中国は失格にはなっていないっていうのがね、ちょっととなんかうさんくさいというか、きな臭いというかいう気はするんですけれども、これはなんかこの帰ったりはしないような気がしてくるんですよね。だからこのぴったりだったらぴったりであるほどいいわけですよね。実際はなんかこのなるべく肌につけないように空間ができるようなサイズにするから、その大きさをこの把握するのがちょっとなんか難しそうっていうのかな。ただね、このサイズ云々ってさ、事前にこの測定してさね、この飛ぶ前にもうこの測ってて、そこで問題がなかったはずだからね、飛んだ後であれなんか違うじゃんみたいなっていうか、なんか癖つけてね、この弾いたんじゃないのかなっていう気がするし、なんかアウト取られてもこれはっていう気もしなくもないし、ちょっと残念は残念なんですけども、ただまあ他にもね、なんか全然違う競技、ショートトラックなんかの話は昨日もしましたけどもね、そう、とにかくこのね、まあ今日もね、このラフプレーの話とかもあったんですけども、まあ今日はもうね、オリンピックの話はこれで終了なんですけども、まあなんだろう、まだちょっと結論出すのはね、早いのかもしれないですけども、とりあえずなんかね、このジャンプに限らずね、この全ての競技でなんかこういうね、現象があまりにね、増えてくるというか多いようだったら、もうやっぱりこの開催地、開催国ね、開催するなんか資格がないと思うし、あとはなんだったらこの選手ね、この出場する、そういうところまで疑われますよね。ちょっとね、残念でしたけども、多分判定とかって別に覆りはしないだろうから、だから今後はなんかね、なんだろう、こういうのってなんかこの気をつけてなんか対策打てたりとかするもんなのかな、ちょっとわかんないですけども、まあ中国の大会だからってね、もう割り切るより仕方がないのかなと個人的には思いますけどもね、残念でしたよね。優勝できると思ってたんですけどもね。ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまたごきげんよう。はい、カバー中袋カッパ園長。じゃあ今度この高市早苗さんと安倍前首相を中心に、この総裁選、見ていきましょうかね。まずこの高市さん、まあこの政調会長としてね、岸田政権で活躍されていきますけれども、このなんか総裁選を振り返って、でまあこれ高市さんご自身ご本人ではないですけども、この党員票を伸ばすことができず敗北した最大の原因が指摘されたっていうんですけど、これがどうやらね、まあ棒っていうわけではないですけども、でもなんかそれも関係あるのかなみたいな、まあ要はネットですかね、ネットで応援されていた、それがなんか逆にあだになった的な分析をする方が出てきて、まあ、あの杉田さんなんですよね、杉田美桜さん、党員票が伸びなかったことについて今後原因を分析、していかなければなりませんが、ネットなどで応援してくださった方の多くは自民党員ではなかったことが大きな原因ではないかと感じています、だそうです。そっか、じゃあ俺も自民党員にならなきゃダメだったんだな、ね、自民党員にね、どうやったらなったらいいんですかね冗談ですけどもね、まあ、だからネットを中心に盛り上げただけでは勝てないみたいな。でも逆に言えばさ、ね、まあこれはたらればというか、まあ僕の個人的な感想ですよ、あくまでもね。でもね、この今時ですよ、ね、この自民党員の方とか、その自民党のこの党員党友の方々をどうこう言ってもしゃあないんで、言っても意味がないのはわかりますけども、ぶっちゃけ、ね、この党員や党友の方たちがじゃあね、日本国民の、いわゆるこの民意と、ね、要は反映してるのか乖離してるのかって言ったら、僕は乖離してると思いますよ、むしろね、僕なんかが偉そうに言うことではないのかもしれないですけど、その逆ね、ネットで言われてることこそね、日本国民を、まあ、そう言って言ったらちょっと言い過ぎなんでしょうけど、まあそれでもね、まだね、ネットで言われてることの方が、要は日本国民のこの世論ですかね、に、近いと思いますけどもね、より。だから、まあ、だからってね、別にこの自民党、ね、なんて言ったらいいんだろう、自民党員、カッコネットみたいな、自民党、ウェブ党員みたいなさ、ね、そういう方がさ、まあでもそういうのはこう差別とか区別につながっちゃうのかな。でもなんかそういうの考えてもらった方がいいと思うんですよ。
ただ自民党員党友とかってね、でそれをこう選挙にこう総裁選にこの反映させる、うん、なんかあんま意味ないと思うんですけどね。本当の意味で自民党を支持してる人たち、自民党議員の誰かを応援してくれてる人たち、お声が反映されてねえじゃんだってね。だからなんか未だにこのマスコミなんかがさ、ね、マスコミなんかもこうまあなんだある種巻き込んでか巻き込まれてかね、利用して利用されてかどうか知りませんけどもね、一緒になってさね、いやー国民に人気がある石破さんとかさね、国民に大人気のね小泉さんとか、な平気でそういうこと言っちゃうのはそういうとこなんじゃないの。そういうとこでずれてるんだから、それはなんか修正しなきゃいけないとまでは言わないまでもね、まあ自民党さんが今後ね、よりなんか日本国民の要はなんか声を、要はその議員にで、だからそっから総裁に自民党に反映させるつもりがまあどこまであるのか分かりませんが、まあネット人の声をむしろ参考にするぐらいのね、スタンスの方が、僕は正直いいんじゃないかなって思いますけどもね。うん。まあ、できるできないはまた別の話なんで、わかりませんけども。まあ、いいや、それはさておき。今度は安倍さんのお話ですかね。安倍晋三前首相が、もう総裁選に対して、この高市候補を通じて、自民党のあるべき姿、目指すべき道、そして国家観を示すことができたと。まあ、そう評価されたそうなんですよね。スタジオで、こうおっしゃったそうで、本日岸田文雄さんが自由民主民主党の新総裁に選出されました、高市早苗候補に、ご支援いただいた全ての皆様に心より御礼申し上げます、高市候補を通じ自民党のあるべき姿、目指すべき道、そして国家観を示すことができたと思います。今後岸田新総裁とともに一致団結して、一致結束して来るべき総選挙を戦い抜いてまいります、だそうです。で、まあこのツイートを見てなのかどうか分かりませんが、でもまあ最初から言われてましたけどね、マスコミがねこんなこと言ってるんですよね。安倍さんに対して、今回の総選挙、すべて安倍の思う通りに進んだ総選挙だ、みたいな。まあ、マスコミが、ね、まあ、もう悔しくてしょうがないんでしょうね。まあ、なんかもう、用意周到すぎる。まあ、やっぱり選挙うまいじゃないですか、安倍さんたちは。だからもう、この、なんだろう、公の包囲網の実態を指摘してね、ずるいぞ、ずるいぞ、みたいなね。うん、そうそう、なんか誰か言ってなかったっけな。なんかやり直し、無効だ、みたいな。なんかそんなことまで言い出す人まで出てきてましたよね、この総裁選。卑怯だ、みたいな。もう負けたらなんかもう、何でも文句言えばいいってもんじゃないじゃないですか。なんか潔さとかさ、そういうのはないよね、結局。反日勢は特に。で、まあなんか29日岸田新総裁を選出した自民党は急進的な変化でなく安定感をいわば守りを優先したって言ってるんですよね。で、事前の調整通り1回目の投票で3位だったね、高市早苗前総務省陣営が決選投票でこぞって岸田氏に乗る戦術、岸田高市連合が実現。その改革志向で世論の人気を博していた。だから人気がなかったから負けたんでしょ。河野太郎行政改革担当省を包囲し封じ込めだとね。で、党内派閥、実力者の駆け引きを元にした内輪の論理による決着は迫る衆院選にどんな副作用をもたらすのかみたいな。そこで多分ね、俺見たことかね、河野総裁だったらこうはならなかったっていうシナリオを多分ね、変なとこ膨らまして悶々としてるんでしょうね、どうせマスコミ連中はね。で、1回目の投票結果を、なんだろう、野田再選挙管理委員長が読み上げた瞬間、国会議員で埋め尽くされたホテルの会場をどよめきが包んだ。大方の予想を覆し、河野氏が周囲を取れなかったと。まあ、その瞬間の様子を言ってるんですよね。まあ、いいや。これはちょっとなんか飛ばして、対河野の岸田高市連合は周到に準備されていた。ね。騙されたみたいなことが言いたいのかな。はいはい。それが選挙なんじゃないんですか。だって同じ時間があったんだからさ、ね、その逆にね、仕掛ける側に回ることだってできたはずですよね。河野陣営だって。でもそう立ち回ることができなかったわけでしょ。それはなんかずるい卑怯は敗者のたわごとですよ、所詮は。で、まあそんな中、じゃあもうこの総裁選終わりました。で、次は選挙じゃないですか。衆院選ですよね。で、その衆院選、議席、ね、増える減るみたいなこのね情勢調査っていうんですかっていうのがあって、衝撃的な数字が出てきて、この自公でも合わせても過半数をね切る可能性が浮上中って。まあだからあれ河野総裁だったらこうはならなかったのにね、自民党はみたいな、なんか多分マスコミはそういうことが言いたいんでしょう。天下分け目の衆院選が近づきつつある、過去のデータを分析すると、野党共闘の成立次第で勝敗はガラッと変わることが分かってきたとね。野党共闘今どんな状況でしたっけね、衆院、衆議院議員の任期満了
了が10月21日に迫る中、自民党は近年では最大の危機を迎えていた。ジャーナリストの二木氏が言うんだって。8月頃に自民が実施した衆院、8月頃、情勢調査では、60議席、プラマイナス10ぐらいという衝撃的な結果だった。なんだこれ。まあいいや、もうなんか大したこと書いてないけど。ね、こうなったらいいなーって考えてるらしいです。どうもね。マスコミはね。うん。なんだろうこれ。なんかなんとか旋風みたいな。自公過半数割れ旋風みたいなこと言ってるんですけど、そんな旋風ないと思うけどね。そうなるといいですね。うん。で、その自民党総裁選で岸田さんが選出されたことに、今度はね、アメリカのマスコミをね、要は日本国民の民意を無視してるみたいな。日米でマスコミが寄ってたかってね、この岸田政権にね、ずるいぞ、卑怯だ、みたいな。いや、日本国民別に河野政権望んでねえし、誰一人。まあなんかね、アメリカのマスコミも、なんかケチつけてきたっていう、そういう話を日本のマスコミが取り上げてね、ほれ見たことか、みたいな。そんなこと言ってんですよね。くだらね。これニューヨークタイムズの記事を日本のマスコミが引用して、やっぱり河野内閣じゃなきゃダメだったんだ、みたいな。あ、もう日本は終わりだ、みたいな。もうなんか衆院選で負けたことになってる。そういうなんかシナリオがなんかもう進んでることになってるよ。なんでもうご存知の通り、あなたも知ってると思いますけど、タイムズなんてただの朝日新聞ですから。いや、そういうことです。以上、ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。はい、カバージュグロカッパ園長です。さてと、じゃあこの動画でもね、水谷選手へのこの誹謗中傷の DM のお話いきますけども、どうやらね、うん、水谷選手に嫌がらせの行動を送りつけていた奴らのね、まあ正体というか、まあだんだんこうね、バレてきたっていう、そういうお話ですかね。うん。まあ、なんていうかな、この、まあ、某国からの誹謗中傷告発っていう、そういう形をとってましたよね。水谷選手はね。うん。ところがこれにね、すかさず反応した人たちがいて、ね、そいつらのおかげで、あ、もしかして、とある国、某国って、実は日本国内にいるあいつらだったんじゃねえの？ということは、あの国ってことが言いたかったんじゃないの？っていう話ですかね。うん。まあ、いつもの通りですよ。ね、無駄に騒いでね、無駄に騒いで、ね、うん、自ら、こう、なんていうのかな、正体晒していくみたいな。ね。あの人たちよくそういうことやるじゃないですか。ね、黙っときゃいいのに、うん、きっちり食らいついちゃって、ね、この、なんていうかな、この、晒していくスタイル。で、まあ、なんだろうな、どういう風にお伝えしていけばわかるかな。まあこれ画像順番に載せておきますけども、オリンピック金メダリストの水谷選手がツイッターでのこの誹謗中傷の被害を公表しただけで、いわゆる日本国内のこのフェミって言われてるようなフェミニの、これがどこがフェミニストか知らないですけどもね、って言われてる人たちから、まあなんかセカンドホニャララとかね、ネットリンチにさらされちゃうんですよね、水谷選手のアカウントはね。うん。とある国っていうのは実は日本国内の話だから、日本だったんじゃないの。でもっと言うと、日本国内のあいつらということは、あの国ってことが言いたかったんじゃないのかなっていう話なんですよね。例えば、なんだろうな。これなんていうの？足部ホニャララっていう人は、日本という国ではオリンピックの金メダリストまでもが平気で排外的ナショナリズム煽るんですね。あの内容のどこが煽りなのかな。一体どこまで排外主義に侵されているのでしょうか。この国は、心底情けなくなります。ね。気に食わないんだったら、この人がね、あなたがね、出ていきゃいいだけの話ですよね。で、次もね、なんだろう、アンナさんっていう人、オリンピアンでも差別を煽ってしまう日本、とある国とか恥ずかしいね、俺の心にはと生きてる割にはやってることクソだせえなとかね。うん。いや、だから誹謗中傷の DM の話はどこ行っちゃってんだよと。そもそもそんなもん送りつけるやつがおかしいんじゃねえのかって話ですよね。で、次もね、なんだろうな、この堺の京子さんっていう人、これに乗る選手も選手、本当に人権後進国が世界に露呈しているって、これね、張本選手がこの水谷選手のこのツイートに、なんだろう、この反応してね、すごくよくわかる。僕も試合終わった後何百件と誹謗中傷をします。見るたびに笑いが出ます。おめでとうございますってね。まあ若いのにたくましいですよね、張本選手もね。で、この様子を見て、この坂井野さんっていう人が言ってるわけですよ。いや、そんなに嫌だったらもう日本去ればいいのにね。うん、そう。これ何が言いたいかっていうと、こいつらが犯人ってことです。ね。すかさずこう食いついちゃって、ね。自らこの晒しちゃってる格好ですよね。うん。で、ここで出てくるのがね、なんかこう、ショコラとかいうね、ハンドルネームのやつが出てくるんですけども、日本代表の金メダリストである水谷選手が、とある国の人たちが、誹謗中傷を送ってくると投稿した件は、日本社会で暮らす外国籍ルーツの人たちへの差別を強化するものです。なんで？誹謗中傷してきたやつがそもそもおかしいんじゃねえの？で、日本社会と誹謗中傷そのものは問題ですが、いやだからそれが問題だろ、そもそもが。無関係な大多数の方々への配慮がなくひどい発言、厳重に抗議しますって言ってんですよね。頭おかしいよな。そもそも DM がおかしいだろ。誹謗中傷が問題なんじゃねえの？何言ってんだこの人
たちは。でね、この頭おかしいショコラさんっていう人のね、あのほら、武田さんいるじゃないですか。元皇族の方の武田さん。あの人がね、このショコラさんのね、正体さらしてくれてるんですよね。武田さんがね、うん、本名はね、中村健二です。おっさんかよみたいな。まあだから結局ね、この反日勢ね、このパヨク界隈ですよね。うん、ちょっともうなんかこう頭おかしい人ばっかりですね、ほんとね。うん、だってね、どう考えても水谷選手はね、どこの国なのかもね、明かしていないしね、そもそも日本国内で暮らすね、あの人たちかどうかなんて触れられてもいないしね、なんでね、うん、なんかこの人たちがね、被害者面でね、被害を受けているね、この水谷さんをね、責めてるのか全然意味はわかんないですよね。うん、あれ、そういえばね、あの国のあの人たちってね、断るごとにね、なんか自分たちこそがね、うん、被害者でね、かわいそうなっていう、そういうアピールをすぐね、被害者面ですぐそのアピールしてくる人たちがいましたよね。うん、あれ、どこの国の人たちだっけ。うん、いや、もしかして正体一緒か。まあ、要はこいつらこそがそうだろうってことですよね。うん、ね、誹謗中傷してくる奴らを叩いてからにしろって話ですよね。順序がおかしいね、つまりね、こいつらこそが張本人なんじゃねえのってことですよね。うん、そうだから誹謗中傷していた張本人がこいつらってことですよね。だからこいつらこそが逮捕されるべき奴らだってことですよね。だからおそらく水谷選手ね、これはあのツイートをね、この消したんですけども、これね、あのかなり水谷選手頭も切れる人なのかな。うん、ね、これ日本国民の中にはね、これなんだろうなね、なんか要はなんていうのかな、めちゃめちゃ聞いているんだからね、消したら負けだろうとね、消すなよとね、消すんなら書くなみたいなこと言ってる人もいるんですけど、逆違うんですよね。要は消せば逆にね、あの湧いて増えてくるんですよ。うん、要はあの陰でこそこそね、誹謗中傷やってた奴らがね、うん、あの頼みもしないのに、呼んでもいないのにね、こう来ちゃうんですよね。余計湧いて出てくるんですよ。それを多分分かっててね、水谷選手消したんだと思いますよ。で、案の定こうやって湧いて出てくるじゃないですか。頭いいっすよね、この人。うん、なかなか男前の人だなって改めて思いましたけどもね。ね、本来であれば水谷選手に誹謗中傷の DM を送ってであろうとある国に先に言うべき話なのね。そうではなく自分たちがなんか被害を受けたみたいな。そういうこと言っちゃうからバレるんだよな。うん、ね。だからもうなんかこういう人たちって考え方が一般人とずれてんだよね。うん、だからこそこの大多数の共感得られないんだよね。うん、で、しまいにはなんか日本はね、なんか世界有数の差別国家で差別社会で、ね、息苦しいとか言い出しちゃうんでしょ。別にいいですよ、無理して日本にいなくて。ね、いつも言ってますけども。うん、だって普通に考えておかしいと思いません？ね、とある国から誹謗中傷の DM が来てるんだから、ね、公表しても問題ないじゃないですか。なんでただ公表することすら叩かれないといけないのか意味わかんないですよね。うん、黙って耐えろとでも言いたいんですかね。全く意味がわかんないですよね。うん、ね、なんで誹謗中傷された水谷選手が責められなきゃいい。差別云々言う前にね、本当はね、やるべきことがあるんじゃないんですか、あなた方こそ。ね、うん、まあもしかしたらこの日本国内のこのなんていうのかな、フェミ界隈っていうかパヨク界隈っていうかね、こういう人たちって完全にね、このなんか中共系というか、まああの国系かもしれないですけど、まあこれじゃないのかな。うん、ありえないっしょ、マジで。うん、まあだから要はフェミニストって言われるような人たちのね、パトロンがね、中国っていうことでいいのかな。うん、っていう確定でいいのかしらね。うん、誹謗中傷してくる方よりもね、人権更新って何のこっちゃって話でしょ。うん、まあ絶対にこのオリンピックに対してね、なんか別なね、含みというか対があってのツイートだと思いますけどもね、本音言えばいいじゃん、堂々と。しかしまあなんかこのフェミね、この連中ってさ、ね、この反日勢、パヨクと同調しますよね、いつも。ね、正体一緒か、やっぱり。同じ奴らなのかな。そうですね。多分一緒ですよね。結局連中が使い分けてるだけだと思いますよ。ね、女性の人権がとかほざいてる奴らって建前だけでしょ、どうせ。ね、で、正体は反日思想に被れた連中ばっかだったじゃないですか。うん。だから日本側に立って物言う連中でフェミニストって言ったって聞いたことも見たこともないっすよね。まあ事実に対して差別と捉える奴のね、頭が悪いんじゃないんでしょうか。うん、だからもう答え合わせですよ、これは。要はね、うん、だからやっぱり水谷選手って頭切れるんですよね。卓球ってやっぱほら頭使うスポーツだと思うんですよね。うん、だってやましいことがなかったら反応しませんよね、普通にね。うん、そうだからね、ちょっとこれはもうちょっと想像なんですけど、この最後の日本人の方は全て応援メッセージです、ここがね、あ、ちょっと間違えたなって思ったから消したんじゃないのかなってね、日本にいるから日本人かって言ったらそれは分かんないですもんね。うん、多分そうじゃないかなと思いますけどもね。ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。はい、どうも、カッパーチェ袋、カッパ園長です。
まあ、こちらの今日最後のお話は、海外の人がこんなことを言ってるんですね。ヤマハって一体何の会社なんだと。まあ、日本の企業、まあ、ピアノだったり、バイクだったり、まあ、発動機とか、楽器なんかを作ってるヤマハですよね。まあ、そのヤマハに対して、なんかこう、海外の人がね、なんかこう、不思議がってるというか、話題になってるんですね。あれ、ヤマハの説明別にいいですよね。まあ、ちょっとなんかよくわかんないって、興味ある人はちょっとご自身でググってみてください。ざっくりと、バイクを作ってるヤマハ発動機と、楽器作ってるヤマハ。今は僕別の会社なんですけど、もともと同じ会社であったって、どっちも3つの音叉を重ねたロゴを使ってますよね。で、まあ、海外で、このヤマハについて、ちょっとね、話題になってたと。で、まあ、最初の人がね、今までヤマハのロゴがコンサだったことに気づかなかったと。で、それに対して、ヤマハは世界最高のピアノ、バイク、ドラム製造メーカーだと思うとか、世界最高のサキソフォン製造会社としても広く知られているとか、あと、いいアンプ、Wi-Fi じゃないの製品、スピーカー作る企業としても有名、さらに最高の海洋船外機を作るメーカーでもある、ゴルフカートも作ってるぞとか、世界最高の FM シンセサイザーを作る企業でもあるとか、最高の海洋船外機を作るメーカーでもある、疑問の余地なし、22年もの、ヤマハの船外機使ってるけど間違いなく自分より長生きするだろうとか、あとサウンドボードやメガドライブに、至る、あらゆるサウンドチップを作るメーカーでもある、シンセサイザーも素晴らしいよな、テープは80年代エレクトロポップの音を決定したと言っていいとか、ヤマハといえば金管楽器も忘れちゃいけない、あとヤマハのギターも持ってるよとか、ヤマハ自動車のエンジン作ることもあるんだよなとか、ヤマハの V6 エンジン積んだ1993年製のフォードトーラス SO を持ってるぞで次ボートも作ってるなとか、チェロも作ってるぞ、ヤマハのハイエンドギターは最高作品の一つだとか、スープラとレクサス LF のエンジンを作ってることも忘れてはいけない、それが共同開発だったかもって言ってるんですけど、ヤマハはこれ何て言うのかな、ドリコっていうこうシベリウスと同じようなアンプ、楽譜制作ソフトも作ってるぞ、なんかまあ日本人がよく知らないこともよく知ってますね。で次の人が、時々ヤマハがピアノ作ってることを忘れて、このロゴはバイクのフロントフォークだと思い込んでしまうことがあるあ、なるほどね。でそれに対して、そっちの方がいいかもしれない、ヤマハ我々あらゆるフォークを作る、音叉ってアメリカ語で言うとチューニングフォークスっていうらしいですよね。で、ヤマハは世界最高のピアノを作っている、あと他の楽器も素晴らしい、でもヤマハの作る楽器で最も尊敬してるのはピアノだな。でそれに対して、ヤマハの作るギターにはびっくりしたよ、すごくしっかり作られてるので全然高くない、他の有名メーカーに比べたら値段に対する価値がすごくいい、さらに続けて、安いヤマハのベース持ってるけどすごくいいぞ、10年以上使ってる。それに対して、自分はサキソフォン奏者、初心者からプロまでヤマハのサキソフォンはおすすめだ、だそうで、ヤマハはスタジオ用スピーカーも素晴らしいぞ、ハイエンド製品はトップレベルスタジオの標準品みたいになってるし、ローエンド製品はホームシアターで人気だ、それに対して NS10 だな、実はヤマハ発動機とヤマハではロゴが少し違う、楽器用のロゴは音叉が円に触れてないけど発動機の方は触れている、ヤマハはボーカロイドも作ってるぞ、ヤマハのロゴはバイクでしか見たことがなかったけど音叉とは気づかなかった、ありがとう、自分はヤマハのロゴはピアノでしか見たことがなかったぞとか、いろんな人によっていろいろ違いますね、同じ会社だと思ってたけど別れたらしいとか、ググってみたら元はピアノメーカーだったけど、第二次世界大戦後バイク部門が独立したんだとか、ヤマハ発動機のロゴはバイクのフロントフォークじゃないのか、だったらジェットスキーの時はどうすんだ、ドラマーなんでなもんでこのロゴはシンバルスタンドを上から見た図に似てると思ってた、なんか納得いってなかったんだけどこれで分かったそれに対して同じだ、音叉だってこともびっくりしている、自分はグラフィックデザイナーなのになんで今まで気づかなかったんだ、とか、ホンダ派だけどヤマハも同じぐらい好き、ヤマハが作るものはどれもすごくいいね、音叉もヤマハのロゴに合ってると思う、でなんで上下逆さにしないんだろう、そしたら Y の字に近くなるのにとか、日本の企業だからローマ字は想定してないんじゃないかな、カタカナだとヤマハだし、ひっくり返すと逆三角形になって安定性に欠けるしなとか、こっちのロゴの方が実際にもう実際のものに近い、上に上がってるのはピアノ用だなと、ヤマハ部門ごとにいろんなバージョンのロゴを使っている、色も違う、海洋部門は青で発動機が赤、随分詳しいなみんなピアノどころかいろんなヤマハの楽器を演奏してきたのに今初めて音叉だと気づいたとか、フォト GP 見てたらヤマハはよくザ・チューニング・フォーク・カンパニーと呼ばれている、でバイクもある意味3つの音叉を持っている、その3つは形もよく似ていてデザイン時に調整が必要になるハーモニー振動を発生させる部分、これはフロントフォーク周り、エンジンを積むフレーム周り、そしてリアスイングアーム、でそれはこれはエンジニアリングオタクが大喜びする部分だ、ニールスポルティングという作家
他の本がおすすめでこういった部分をしっかりカバーしている。だからヤマハのロゴはヤマハの大きな製造部門2つをカバーしている素晴らしいデザインだと思う。なるほどね。なかなかのボリュームがあるな。もともとはピアノ用をやってたんだよな。そこからいろんなエンジンを手掛けるようになって今はそっちの方が知られていると思う。ヤマハはオルガン修理から始まって創業者が自分ならもっといいオルガン作れると考えた。最初に作ったのがハーモニウム。自分はヤマハの楽器製造部門で12年働いてた。中学校の時ヤマハのスネアドラムを持ってたからこのロゴはドラムだと思ってた。ずっとヤマハのドラム叩いてたのに全然気づかなかったぞ。ピアノの方が音叉、バイクの方がモーターピストンだとピアノの先生が言ってた。先生間違えたのかな。まだ車を作ってないことが驚きだ。ヤマハはあらゆるものの音を良くする、ソース、レクサス、LFA で30年間ベーシストやってたのヤマハの大ファンだ。先週もヤマハのベース買った。あとバイクも乗ってる。ヤマハの楽器部門はヤマハのバイクの排気音のチューニングの手助けしてるんだとか。すごくいい音のバイクだしね。なんでバイクに音叉のロゴなのかずっと不思議だったんだよなとか。ヤマハは多角系企業なのか、それともいろんなものを作ってるっていうだけなのか。ヤマハが作ってないものってあるのか逆に。全く系統の違うものをたくさん作ってるから追い切れないぞ。などなど。ヤマハといえばバイクと楽器が有名ですが、他にもサウンドチップやネットワーク機器、船外機なども作っている。そういう企業ですよね。で、楽器を作っていたノウハウを生かして、木工も行っちゃうと、そういう会社なんですよね。さて、じゃ あ昨日の宿題のね、答えを見ていきましょうか。あとたくさんのね、回答を寄せいただいてありがとうございます。外国語をね、使いこなせるようになるまで勉強を続けてきた目的、きっかけ、理由は何ですかっていうお話ですよね。と、センソムさん、外国語は姉ちゃんですね。綺麗な姉ちゃんいたら話したいでしょう。若い頃からバックパッカーやってたんで、低レベルで7カ国語できます。もちろん姉ちゃんと話したいからです。なので外国行くと女みたいな喋り方すると指摘されますね。今はもう使ってない言語から忘れました。英語、タイ語、ポルトガル語以外は旅行するのが精一杯ぐらいです。だそうですね。ヘモグロビン至上主義さん。英語ですが、そのきっかけは以前、サンズの川を渡るのに英語が必要と言われたからで、必死、結構必死でした。なるほど。名前はないさん。仕事の関係上、品の輸出で取扱説明書を英文で書かなければなりませんでした。機械翻訳と定型文の組み合わせでしのぎましたが、半分以上独力では読めない文章を提出しなければいけなかったのはストレスがたまりましたね。あと自分のすぐ下の妹がアメリカ人の旦那さんの元に嫁いでいったので、旦那さんのフックのつぶやきも機械翻訳で読むし、返事も機械翻訳で英文化して送ります。いや、コンピューターって偉大ですよね。ん？じゃあご自身では別に勉強はしてないってことでいいのかな。ちょっとよくわかんなかったですね。なるほど。福岡桜パパさん、クムスタカ、これはフィリピンの公用語のタガログ語で元気ですかです。丁寧語、目上の者に対してはクムスタカーよになりますよ。私がタガログを覚えるきっかけは国際結婚ですね。タガログ語講座の本を購入して勉強しました。30年ぐらい前ですから、本とカセットテープが一緒になったやつでテープが伸びきってクムスタカーと聞こえるぐらい何回も勉強しましたね。英語できるから英語で大丈夫だろうと各国を巡るバックパッカーやってた時もありましたが、外国の田舎に行くと学校に通えないまたは通ったことがない方々が多く、英語が通じず英語だけではダメだ、やっぱ現地に溶け込むには現地の公用語を学ぶ必要があると悟りました。今はフィリピン人妻と別れ日本人妻と一緒ですが、たまに職場の同僚とフィリピンバーに行くとお店の女の子たちがタガログ語で話してます。その話の内容が、私のお客さんハゲだから嫌だ、私はハゲ嫌いとか、私のお客さんはケチそうで怖そうだからドリンクもらいにくいとか、聞いてて吹き出しそうな会話をしてますよ。ちなみに私は肥満体ですので、私についた女の子はマラキングでかい男と言っていましたね。なるほどね。月並みですが、海外の仕事現場でローカルワーカーとコミュニケーションを取るためです。高校時代、英語の成績が通知表10段階評価で赤点の1を取っておった私は大の英語嫌いでした。しかし単身フィリピンの現場に送り込まれ、片言英語と身振り手振りでなんとか仕事をし、休み時間などはひたすらフィリピン人と会話しながら必死に英語を覚えました。クリーニング屋に洗濯物を出しに行った時、日本人か、英語わかるかと言われ、ちょっとだけなどと会話しながら洗濯物をお願いし、その帰り際店員によく話せるじゃんと言われたのは泣きそうなほど嬉しかった思い出です。タムリンさんかな。英語とスペイン語だけですが、まあまあ使い
いこなせているには必要だったから、アメリカの大学院に入りたく、当時英語大の苦手で大学の留学生用の英語コースに行きました、日本人もたくさんいる学校だったけど日本人と話す時も一切英語だけ、とにかく英語のみの環境にして英語力を向上することのみ集中しました。その回あってか必要なテストで必要な点数を取ることができて念願の大学院にも入学できて苦労はしましたが卒業もすることができました。スペイン語は仕事で必要で、初めは5単語しか知らなかったんで、できないことが悔しくて1年スペイン語のクラス取って勉強してほぼ毎日使っていると日常会話と電話くらいはできるようになりました、外国語の上達って必要性とできないことの悔しさをバネにするってこととそこそこ使えるようになると楽しくなるということではないでしょうか。なるほどね。枕龍之介さん、受験勉強です。大学受験で一浪が確定した時出会った英語の教材にイングリッシュアドベンチャーというのがありました。これは英語のテキストとそれを朗読したテープがセットになっていて、勉強するときはテープの朗読を聞きながらテキストの内容を目で追っていけばいいっていうものでしたが、この教材のおかげで英文を読む速度は速くなり、分かんない単語があっても平気で読み飛ばせるようになりました、しかしそれまで50だった英語の偏差値を70まで引き上げることができました、そのことがきっかけで英語の習得が面白くなり、それまで法学志望を英文科志望に変更しました、翌年志望した学部に入学した後の自分の勉強法は我流もいいとこでしたが、それでも30の時に3度目のチャレンジで800点を超えることができました。英語に限らず語学の習得は習うより慣れろに尽きると思います。ミック・リチャードさん、20歳頃英語を習いました。接客業で外国のお客さんはよく来ましたので、ですがアメリカ企業の日本法人に就職した時英国英語が通じないところがあることに気づき、アメリカ語を勉強しました。なるほど。とトントンさん、まず英語ですが海外出張が多かったのが一番の理由、読み書きの方は今も結構いい加減なんだと思いますが、ともかく会話というか仕事ではその場で相手のとのコミュニケーション力は必須で、時役に呈してたら向こうのいいように話がまとめられて後で泣きを見ることになるので、もちろん社会人ですから英語学習完璧になんて時間の余裕もないままそういう場に送り込まれてしまうわけなので、ほとんどは現地での実践になりますし、最初の頃は本当に泣きそうでした。まあ舞台仕事ですから会話よりこの時の証明はという具合にその効果を相手に見せれば百聞は一見にしかず効果で、割とスムーズにいっていたのが救いではありました。一方韓国語ですが、撮影の仕事で単独で各地を回るという目標を立てて語学学習を始めました。起業直後というかフリーの頃なので時間の余裕もあって、とりあえず駅前留学から始めてみました。初期レッスンだけで70万ぐらいかかりましたが、本当に基礎的な部分だけで、だけはこれでなんとかという感じ、実際当時知り合いになった韓国人の友達との会話で鍛えられたのが大きかったと思います。うち一人は流暢な日本語も話せたので、帰国するまでの短期という条件で雇い入れ、その子の日本語は完璧というか言われなければ韓国人だと思えなかったです。その後準備整え韓国に渡って1年半暮らすことになってからもたびたび会う機会がありましたが、彼女は他にスペイン語も英語もつまり4カ国を使えるバイリンガルなのですが、お互い会話しているうち自分がその時韓国語で表現しているのが日本語使っているのか英語なのか自分でももう覚えていません。つまり言葉ってそういうものかもしれません。自分が何語話しているのか特に意識していないというか、でもいずれにせよその土地の文化風習をなりをよく心得ていないと本気の言語コミュニケーションはダメかもしれませんね。なるほどね。握り飯食べ太郎さん、英語が若干という感じですが、勉強を始めた理由は外国人相手の接客業に就いたからです。なので目的意識を持って取り組み始めたのは大人になってからですね、中学高校当時は日本で働くんだから英語なんていらねえよという考えで全く勉強してませんでした。なので同僚たちと比べるとまだまだ英語は不得意な部類です。おかげで私だけ身振り手振りの激しいルー大芝のようになり、職場ですごく浮いてます。今となっては後悔してますってことよね、なかなかね、面白いエピソードも絡めて、面白いお話をありがとうございました。さて、今日の宿題か、棒倒しでしょ、部活の話ね。あとまあコロナでしょ、で、コロナでしょ。日英貿易交渉、日本の和の概念。今日はなんか宿題の題材にしにくいネタばっかだったな。ヤマハか。あなたが持ってるヤマハの製品何ですかとか言ってもしょうがねえしな。僕ちなみになんかパソコン用のスピーカーを昔買った覚えがあるな。今どっか行っちゃってどこにあるかわかんないですけど。何ですかね。運動会の思い出とかも違うしね。部活か。部活でなんかないか。部活か。なんか部活の思い出とか聞いてもなんかな。まあ別に運動部だけじゃないですかね。文化部とかもあるし。ね、帰宅部とかでもなんかそれはそれで楽しい思い出言えばそれはそれでいいのかもしれないし。なんだろうね。そうさな。よし、わかった。部活絡みで。ちょっと無理
理くりこじつけですけど、10代の頃ね、部活っつってもほらね、中学もあればね、もしかしたら小学生もあるかもしれないね、高校とかね、学生になってからもあると思うんで、ちょっと幅広いじゃないですか。じゃあ10代の頃をざっくりね、10代の、まあ20代でもいいんですけど、まあいや、でも違うな、10代だな。10代の頃を思い返していただいて、後悔することを一つ挙げるとしたら何でしょう。まあ僕なんかもそうですけどね、後悔だらけでは一つに絞るの大変だなっていう人もいるかもしれないですけどね、あえてね、いくつもある中であえて一つ、これだけはね、巻き戻してなかったことにできるものだったら、なかったことにしたいぐらい、それぐらいもう後悔していることをね、一つ挙げるとしたら何でしょう。まあこれはちょっとね、恥さらすような感じになるんで、抵抗あるかもしれないですけど、まあこういう作業も実はちゃんと後で意味があるんでね、うん、まあ10代の頃思い返して、まあ後悔することを一つね、強いて一つ挙げるとしたら何でしょうか。これでいきましょうかね、うん、では今回以上です。ありがとうございました。ではまた後ほど、あ違う、また明日、ごきげんよう。カバチブロカッペンジョーで、河野陣営の総裁選反省会行きましょうか。反省会どころかもう責任転嫁祭りですからね。例えば、これ記事がね、ものすごい数飛んでるんですよね。この河野さんを中心のね、この小石川連合の話なんかが。例えば、河野候補の議員票が伸びなかった事態に、この石破さんがまずね、こんなこと言ってるんですよね。自民党全体で前後策を練ることを求めるみたいなね。うん。河野さんもなんかそういえばご自身の口でね、うん、私が総裁になったらって、まず最初ね、この自分に有利に働くようなこの選挙のルールを変えるみたいなこと言ってましたけど、同じこと言ってますからね。うん、違いますよね、石破さんね。議員票が伸びなかった原因はあなたのせいですよ。いや、もちろん河野さん本人のせいではありますけどもね。うん、とか、あと総裁選敗北に直面した今度小泉さん、ここもね、やっぱり議員票が集まらなかったことをね、批判するんですよね。で、批判しつつ従来の環境政策この維持をね、この岸田政権にズーズーしく要求するんですよ。なんだこいつの人は、この人。自民党総裁選で岸田文雄前政調会長が選出されたことについて、河野太郎大臣への支持を表明していた小泉さんは、全力で応援して負けました。受け止めとして、完敗に近い。そういう受け止めだ。なかなか国民の皆さんからはわからない票の動き、議員の動きがあったと思う。だって我々一般日本国国民投票してねえもん。そんなもんわかるわけねえじゃん。で、政治の現実、自民党の現実として受け止めないといけない。壁は厚く高く。しかし、負けは負けだ。全然潔くねえんだけど。ねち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 。戦わなければ見えてこないものが多く見えた。そして立場を明確にして戦わなければ得られない友、仲間ができた。しかし全力でやって負けた。今回の学びは教訓を生かし、次に向けて進んでいけるよう一層努力していきたいとコメントしたそうです。うん、よそでやってください。で、河野太郎を支えるのは大変なことだってご自身が言っていましたけど、支えるのは大変な方、ん?支えるのは大変な方、しかし大変な方を支えるのは支えがいがある、残念でした。河野さんが総裁になれば、何年変わっていないかわからない総裁選の開票作業とか、あ、この人もルールのこと言うんだ。あり方だって間違いなく必ず変えてくれる。そういう姿を想像していた方、再生可能エネルギー最優先の原則を基本計画に位置づける戦いは凄まじい安闘だった。今だって河野さんを攻撃する側は安闘の余波もいっぱいある。しかしこの原則を打ち立てたのは大転換、想像を超える風穴を開けることだ。他の分野でも河野さんだったら開けられると思っていた。なんか負けを受け入れることができていない様子はよくわかりますけどね。まあ要はあれですよね、結局この二人でね、脇固めたのがそもそも敗因の大きな原因の一つでしょ。ねえ、敗因の一つですよ、大きな。でもだって敵作りすぎだし、本人もで、しかもこの石破さんとこの小泉さんはご自身がね、受け入れられていないね、広く。だって自民党員ね、自民党のこの国会議員からもね、受けがよろしくない、ね、自民党員からは人気っていう、そのね、人気具合もね、嘘か本当かよくわかんねえしね、本当だったらもうそもそも自民党員そのものがもうやべえよっていう話になっちゃうしね。そもそも我々日本国国民、一般の日本国民のね、要はこの考えていること、ね、現状ともう乖離しすぎってことになっちゃいますからね、自民党員だけ。だから結局そのことにこの石破さんも小泉さんもね、本人が、ご本人たちがね、もう分かっていないから、もうこの時点でね、もう戦う前から負けてる状態ですよ。うん、理由でね、戦う前から負けていたみたいなこと言っちゃう人が河野陣営から出てきちゃうみたいですけどもね。うん、まあもしかしたらですよ、まあこれタラレバなんで言ってもしゃあないですけどね、河野太郎さんがね、この石破さんや小泉さんで脇固めなかったら、あるいは結果もうちょっと違ってたかもわかんないよね。っていうぐらい結構
構ね、大きな影響を与えたと思いますよ。もちろんメインは河野さんですけど。とか、あとはこの石破さんがね、この次期総裁選を自分たちに有利な形式に変更するよう、この岸田総裁にね、まあ、要求してるわけですよ。ね、とんでもない話ですよね。河野さんも言ってたし、ね、石破さんも言ってたし、で、小泉さんもなんかそういうこと言ってるじゃないですか。ね、結局そういう人たちなんですよ。この人たちって。ね、もう立憲あたりに合流した方がいいと思うけど。結局ね、言ってることとやってることがさ、これですよ。で、まあなんか反省会の内容、これもなんかぐだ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 無駄に長いんで、この端折って見ていきますけどもね、この河野陣営幹部がね、まあ幹部だか本部だか知らんけども、河野太郎さんとのこの交流関係の薄さ、まあなんかその河野陣営内でのこの人間関係がまあ希薄だったと、コミュニケーションもまともに取れてなかったみたいなことを今更ぼやいてるわけですよ。遅くね戦う前から最初から負けていた戦だったみたいなことを言い出すんですよね。こういうのってさ、なんていうのかな、いや結果的にね、まあ勝った負けたはそれはね、どの陣営どの議員の人もね、それはあの経験するでしょうよね。それがいいとか悪いとかじゃないですよね。例えばこの後の動画でね、この高市さんはじゃあね、この要はまあ敗北なわけじゃないですか、高市さんもね。だけど高市さんも言ってることが全然違うんですよね。まあ後で見てくんで詳しくは言いませんけども、なんていうかね、あのみっともない、ね、河野太郎さんだけじゃなくて河野陣営の人たちがね、負けは負けってね、小泉さんもね、負けは負けってね、連呼はしてるけどね、セリフこそなんか敗北をなんか受け入れてみたいな感じにしようとしてるけどね、やってることがね、もう耳っちいっていうかさ、だって結局ね、なんだっけ、この要は議員票が伸びなかったね、なんかこの選挙のこのそもそも総裁選のシステムが良くないみたいな、結局河野さんもさね、この選挙公約でね、まだこの総裁選が終わる前の段階、総裁候補としてまあなんかいくつか発言されてた中にありましたよね。総裁に就任したらまずやることはね、この総裁選のルールをね、都合のいい方に解釈して変えるとか言ってたし、で石破さんは石破さんでね、決着ついてね、敗北が確定したらね、なんか未練たらたらっていうよりもなんかもう見苦しいですよね。いやルールが悪いんだ、あれはね変えないと自民党にとってみたいなわけのわからんこと言い出すしね、で結局ね、このそのまあこのなんだろう、3人だけじゃなくて結局ね、この河野陣営の人間ってみんなこうなんですよね。要は自分たちの胸に手当てて何がまずかったのかなとかね、次もしなんかこうね、総裁選になんかこう誰本人なのか誰かを応援する格好なのか、まあいずれにせよなんかこう選挙に参加するわけじゃないですか、自民党の議員続ける限りは。次に生かすとかさね、反省して次に生かすとかね、そういうね発言にならないんだよね。とにかく誰かに対して何かに対して文句しか言ってないんだよ、河野陣営の人間ってね。じゃあここでじゃあそのね、河野陣営の幹部はね、なんつってるかっていうと、河野さんと飯食ったの一回だけなんだよねとか、わけのわからんこと言い出すんですよね。は？飯の回数か？なんだよこれ、昭和通り越して石器時代の感覚かよ。無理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 、わかんないよね。そういうこのコミュニケーションを取る大切さっていうのは確かにあると思いますよね。じゃあもうなんていうかさ、ね、もしそれが、まあそれもね、それもあると思いますけど、じゃあそれ、総裁選始まってからの話？違うよね。普段からのコミュニケーションの積み重ねを言ってるわけでしょ？だったらもうなんかその総裁選のこの総括っていうか反省会でそんな話が出てきちゃうっていうことは、そもそも担ぐ相手間違えてんじゃん、この人。え？そういうことじゃないの？だってね、その議員同士、それはなんかそのこう、なんていうのかな、その多少ね、誰とは仲良くて、誰とはそうでもなくて、普通で、誰とはもうむしろ疎遠どころか敵対してるみたいな、それは特に派閥に所属してる人間ほどいろいろあるでしょうよね。でその中でね、要はなんか、いやじゃあ例えば自分がまず立てね、自分が立つ状況じゃなかったとしても、この人のために仕事したいとか、この人を応援したいみたいな人が普段からいるわけでしょ。でそれはまあいろいろこうあって、なんかこの変わるかもしんないね、誰に対するどういう評価っていうのは、それは変わるでしょうよね。その人が言うことはやることが変われば変わると思いますけど、この人についていきたい、この人のために仕事がしたいっていうのが普段からあるんじゃないの？おぼろげながらかもしんないし、もうはっきりしてるっていう人もいるかもしんないし、でそういう人とやっぱりそういう交流を積み重ねていくんじゃないの？で同じようなね、こと考えてる人間とより深く交流をこうね重ねていくんじゃないの？総裁選始まってからなんかこんなこと言ってるようじゃやっぱりね、見る目なかったんじゃないの、この幹部の人が。そもそもまあ何せよね、なんか飯のせいにしたりね、誰か何か人のせいにしたり、なんかこう環境のせいにしたりとかさね、いろいろあるんですけども、もうとにかくね、無理ですよこれじゃ。おっしゃる通り、戦う前からもう負けてたな。確かにね。でまああとはなんかこうね、総裁選直前のこの決起集会ね、ろくな出席者がいなくて敗戦ムードを漂わせていたみたいな、河野陣営関係者がそんなことぼやいちゃったりとか、まあいろいろ後からね、終わっ
ってから、ね、暴露話はいろいろ出てくるでしょうけどね。うん。いや、我々はね、そういう、例えばなんかこうね、マスコミなんかもそうですけど、ネタとして取り上げますよ。取り上げますけど、ね、当事者の連中は、そういうこと言うなよ、一応。取り上げさせてもらっといてね、こんなこと言うのも変ですけども、そういうこと垂れ流すなよ。みっともねえよ、ほんと。うん。だから負けるんだよって言いたくなるよね、やっぱり。いや、面白いから取り上げますよ。僕みたいなこのチャンネル運営者とかはね。うん。いや、普通そういうことね、どうかと思うけどな。で、あとはさ、ね、この、なんか、石破さんと小泉さんが、やたらと前に出てね、ね、出しゃばったせいで負けたとか言い出すやつまで出てくんだよね。こんなのばっかですよ、河野陣営は。ほんと、誰かのせい、何かのせい。みんな人のせい。誰一人ね、自分がね、みたいな。私の不徳のいたすと、だって河野さん自身もそういう発言あった？多分ないよ。だからもう、これが全てっちゃ全てかもな。で、しかも河野さんのまたこれ暴露話の一つなんですけど、なんかね、この討論番組とかさ、ね、この総裁選中、ね、この4人で番組に出る機会ってすごいたくさんあったじゃないですか。ね、オールドメディアだったり、ネットの番組だったり、いろいろあったと思いますけど、あるテレビの番組に出演した時にね、控室での河野さんのね、態度がね、話題になってるんだって。なんかプロデューサーらにね、この企画が悪い、質問が非常識だとかね、丸抜での質問は不愉快だとか怒鳴り散らしてたんだって。で、他の3人の候補者は眉を潜めてたんだってさ、そういうとこじゃないの？そういうところが疎んじられて結局ね、議員票のね、うん、あの少なさね、あの支持率の低さ、そういうとこに繋がってんじゃないのかな。結局はね、やれ石破さんがとかさ、小泉さんがとかさね、昆布だ幹部だっていろいろありましたけど、結局はこの人ですよ。最終的には河野太郎さん、その人の、え、そういうことになりません？うん、っていうことをまずこの河野太郎さんがまず一番最初ね、私の不徳の致すところでってね、たくさんの方に応援していただいたんですけど、だって河野さんのね、そういう発言って、え、もう出てんのかな。今のところ見た限りそんなニュース記事って見たことないんだけど、今のところなんだろう、これはもう想像でしかないですけどね、もう本当に思いっきりなんかこうね、怒鳴り散らしてそうだよね。お前のせいでみたいな感じで、もう机とか椅子とか蹴り倒してそうだよね。本当になんとなくそういう風な、シーンを映像なんか絵を想像しちゃうじゃないですか。まあそんな中ね、小泉さんはね、なんかこうね、まあ太陽光最優先に、位置づける戦いはね、これからも続くとか言っちゃったりとか、なんかマグロの話とかし始めてたりね、うん、何を言ってんのかよくわかんないですけど、やっぱりこの人はもう本当自民党出た方がいいよ。なんかこうマグロの冷凍には大量の電気を使っているから、太陽光発電で生み出したマグロ電気で冷凍すれば環境に優しいのだみたいなこと言ってんですよね。反省しろ、反省しろよ。本当にどうしようもない、本当この人。でまああとなんかこうまとめとしてね、例えばほら、野田さんをこの応援していたね、あとなんだっけ、三原淳子さんね、確か推薦人代表でしたっけ、決選投票でね、うん、河野さんに投票してるんですよっていうのがバレちゃって、あれこの人誰を応援しようとね、私が保守であることに変わりはないっつってたけど、岸田さんと河野さんつったらどっち保守っつったら、え、河野さんっていう認識。この人もやっぱりなんかこういろいろ化けの皮剥がれましたね、あの件で。完全に衛星保守じゃないですか。であとはまあ二階さんがね、なんかこうね、誰に投票したんですかって聞かれた途端にブチ切れてね、そんなこと質問する必要があるのかね、失礼じゃないか、チミみたいな。もうバレちゃってるんですよ。河野陣営はなんかそういうとこですよ。そういうとこから改めないと、もう次なんかないですよ。っていうかだって、まあ、今回は自民党議員と自民党員党友でしたけどもね。うん、この後の選挙でちょっと我々日本国国民は考えさせてもらうことになりますよ。このまんまだったら。てかまあなるでしょうね。うん。ということで、河野陣営の反省会でした。今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。はい、カパーチ袋カッパ延長です。さてと、じゃあ最後はね、この動画では、これね、一回、もうどれぐらい前かな、結構前、先々月ちょっと忘れちゃいましたけども、結構前にね、一回取り上げたことがある話題なんですけど、なんかまた続報が出てきたんで、まあ画像見たまんまですけどもね、中田さんですよね。オリラジ中田さん。といえば、まあ税金対策で、まあ海外、シンガポールでしたよね。移住しましたよね。で、その中田さんなんですけども、またなんかね、それ別に思っても言わなきゃいいのになっていうことを言っちゃったんで、なんかこうね、まあ話題になっちゃったんですよね。これ何かというと、この兵役義務、シンガポールね、兵役義務、これへのね、なんていうのかな、この拒否感っていうのかな、それをね、いや腹の中で思ってる分には別にいいんですけどもね、それをなんかこう吐露しちゃったね、表に出しちゃったわけですよね。うん、なのでね、虫が良すぎるとね、ツッコミが殺到しちゃったって、そういう話ですかね。の後で、今度はね、まあ世界中ね、やっぱり見渡してみると、うん、やっぱりこのね、日本にはこういうオリラジの中田さんみたいな人がいるようにね、アメリカ
かにはアメリカで、やっぱり似たような感じの人って世界中どこの国にもね、やっぱり一定数いるんだなって。まあ今度アメリカ人が日本に対してね、なんかこう文句言ってきたっていう、そういう話を続けて見ていきますよ。じゃあまず最初が中田さんの方からいきましょう。シンガポール移住、この奥さんかな、奥さんが合流したんですかね、これ。ただね、これ発言して、この内容の発言をしていたのが、奥さんの方が言ったのかな、中田さんが言ったのかな、ちょっとわかりにくい書かれ方してますけども。4歳長男に兵役の可能性、それはさすがにご勘弁っていうようなことを言ったっていうんですけど、どちらが言ったんでしょうかね。なんか奥さんのツイートを引用してるよう、画像は奥さんが撮ったのか。シンガポールに移住したオリエンタルラジオ中田さんの奥さんで、タレントの福田さんが、言葉や文化の異なる現地での子育てについて、思いを述べていたと。奥さんが言っちゃったのかな、これ。で、福田さんは27日、音声メディア、なんだろうこれ、ボイシー、なんか SNS みたいですか、これ、を更新しましたと。で、新しい環境に馴染めずにいる4歳長男の様子を心配していたが、同様の育児経験があるファンから寄せられた、アドバイスや励ましの声に感謝し、今はまだよちよちピヨピヨみたいな感じで、心配が尽きないんですけれども、いつかうちの息子もそんなたくましい青年に成長していってくれるのかなと思いを馳せたと。で、この流れで、このシンガポールの兵役義務にも言及したらしいんですよね。このまま現地に住み、もし長男がこのシンガポール永住権を取得した場合に、兵役が課せられることに対して、今は全然信じられなくて、いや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 、それはさすがにご勘弁って感じなんですけど、って言っちゃったらしいよね。まあそんなこと言いつつも、いつか私自身子離れする時が来るのかな、あ、今は全然考えられないですけど、そうやって子供に成長させられていくんだなと思ったりもしますと語ったそうなんですけどもね、うん、これご自身でね、兵役義務に言及って言ってますよね、うん、なんだろう、単語として知ってるけど意味は分かってないのかなね、これね、まあ僕もこれ自分自身にこの言い聞かせて、言い聞かせてね、うん、僕もどっちかというと、この調子こきな側の性格の人っていうのは自覚があるんでね、まあなんかこう気をつけるように自分に言い聞かせるね、そういう意味合いでも言ってますけども、結局なんかこう言ってたりこうなんかしたりして、それを言われた相手がいるわけじゃないですか。やられた相手がいるわけですよね。うん。これを言ったら相手どう思うかな。こういうことしたら相手どう受け取るかなって考えますよね。特にこの芸能界とか、なんか要は人の前に出てね、なんかじゃこう発言したり、なんだろうな、まあお芝居したりね、バラエティに出たり、ドラマや映画や、要は人前に出てね、活躍する、ね、行動するね、活動するね、そういうなりわいとしている人たち。ほど要は人の目にさらされるわけですよね。っていうことは見てる人がいるわけでしょ。っていうのは自覚があるはずですよね。うん。で、じゃあ例えば今回のこの発言ね、この奥さんがなんか、いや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 、それはね、無理無理無理みたいな。いや、それ聞いてた、ね。例えばこれ日本に、じゃあ仮にですよ、このシンガポール生まれ、生粋のシンガポール生まれ、シンガポール育ちで、ね、自身はもちろん、ね、親兄弟、ね、近しい人間も、周りの人間も、みんなね、そういうものだ、ね、義務として、ね、決して面白くも楽しくも何でもないけれども、ね、それが義務だと承知してね、やっぱりこのね、シンガポール子たちは、ね、みんなそうやって大人、ね、人生歩んでいくわけでしょ？うん。それ、これ聞いてどう思うかなとかって考えないんですか？で、逆にね、じゃあ日本に、まあこれはタラレバなんでね、あれですけども、日本にじゃあ兵役があったとしてね、永住権を取得したね、しようとしている、うん、そういうね、うん、なんかこう税制とか違うところで、なんかまあシンガポールの場合は日本から見たら税制ね、優遇されるみたいな、要は税金対策節税でっていうから、まあシンガポールから見たら日本の何がいいのかな、ちょっとパッと思いつかないですけど、まあ日本の何かね、シンガポールと比べて利点があると、でそれをね、目的に、日本に来ました。だ逆ですよね、これ。うん。で、そのね、日本にやってきた、ね、永住権を取得しようと、ね、何かを目的にね。うん。で、もし仮に日本に兵役があったとして、ね、そのやってきているシンガポールの人が、ね、同じことをね、日本の兵役知ってるけどさ、いや、無理無理無理、そういうつもりで来てないしさ、って言ったらどうします？ね、普通にイラッとしますよね。うん。っていうことをこの人言ってるってことですよね。うん。まあ、でも、普通によその国から帰化した人、ね、そこまでね、その、要は帰化した
した先、ね、この、だからシンガポール、この場合だとシンガポールですよね、のためにって考えるとはやっぱ思えないし、もしかしたらシンガポールの人もそんなことは期待してないのかもしれないですけども、とりあえず感じ悪いとは思うと思うんですよね。だから結局ね、こういう人たちって、なんだろうな、ね、権利は主張するけれども、義務を果たさないあの人たちと全く一緒ですよね。ね、だって言ってることそういうことですよね。義務は果たしませんよ。ね、でもね、この国でね、いい思いをさせてもらう、うん、そこはね、きっちり利用させてもらいますよ。税制の面とか、えへ、みたいな。要はその国のね、シンガポールのいいとこだけ、いいとこ取りしようとしているわけですよね。随分虫良すぎません？ね、いや僕普通にシンガポールの人だったらね、なんて失礼な奴らだなって、普通に思いますけどもね。なんだろう、各国のね、世界各国の恩恵ばかり受けてって、ね、義務はね、なんか、いやいやいやとかね、拒否するって、どういう神経ですかね。なんかね、日本人がね、こういう人ばっかりだ、ね、こういう人たちなんだ、日本人って、って思われたくないですね。なんていうか、いわゆるこの、なんだ、グローバリストみたいな、ね、そういうこのね、考え方、言い方をする、そういう種類の人たちって、ね、やっぱりこういうこと考えてる人たちってことでいいんでしょうか。ね、なんかそんな風に思えますよね。なんかこのね、単語としては、なんかこう、なんていうのかな、聞こえはね、グローバリスト、なんか意識高い系の新しい版みたいな感じに、聞こえなくもないですけども。でも考えてること、やろうとしていることって結局こういうことなんでしょ？ダメじゃないですか。全然ですよね。グローバリズムがやっぱりああだから、ね、グローバリスト、やっぱりこういう感じなんですかね。恥ずかしいと思いますけどね、普通にね。いや、どう思うか、それは自由だし、ね、いいんですけども、それをね、さらーっと口にしちゃうっていうのはやっぱり下品ですよね。それを言われた方、シンガポールっ子はどう思うんだって話ですよね。ね、金持ってて、ね、払ってるから、ね、美味しい部分だけ賢くいただきます。デメリット、いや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 、勘弁してくださいよ、とか、ね、いかに自分がね、この品のないことを言っている、ね、やろうとしているかっていうことが、本人たち分かってないんでしょうね、やっぱりね。義務でしょ？義務ですよね。嫌とかそういう話じゃないはずなんですけどもね。ご勘弁とか関係ないでしょ。兵役は義務なんでしょ？自分でも言ってましたよね。何を言ってるんですかね、この人たちはね。ね、移住先の国のメリットしか享受したくない。ね、払わなければならない。まあ、要はデメリットって捉えること自体がすげえ失礼だと思いますけど。まあ、そこはご勘弁。なんかどっかで聞いたことがあるマインドですよね。そっくりですよ。あれ？もしかしてそういう夫婦ですか？ここは。何も責任は果たさず、日本とシンガポールのいいとこ取りだけはしたい。ね。いや、普通に単純にただただ不愉快ですよね。さて、じゃあね、そういう人が日本にしかいないのかっていうと、そういうわけではないんですよね。俺を受け入れない日本が悪い。日本が憎い。ね、これはあるアメリカ人の人が言い出したんですけども。ただ世界中、これね、海外の人たちがそれを、その様子を見ていて、何言ってんだと。ね、みんな笑っちゃってるんですけども。まあ、失笑を買ってるんですよね、このアメリカ人がね。なんて言ってるんでしょうかね。俺を受け入れない日本が憎い。アメリカ人の俺が、2021年の日本を憎む3つの理由ってことを言い出してるんですよ。2021年、今年の日本を憎む3つの理由。僕が食うで日本を憎む理由だそうです。まず1、旅行者を受け入れないから。それだ。俺は20代でコロナ禍でも何も危険な目には遭っていないというのに、何を言ってるんだ。で、2番目、日本の企業に雇われてやったのに、その場合でもまずは東京で、14日間の隔離生活を強いられるから、東京の生活費とても高いのに、どうやって2週間も仕事なしで生活しろって言うんだよって言ってるわけですよね。は？で、3、コロナで旅行者を受け入れないとか言っているのに、オリンピックはやるとか言っているから、あ、そこは同意します。そんなこと言ってる場合じゃない。だからこういちいち説得力を持たせることができないのかな。そうだな。そういうことですよね。じゃあやめましょう。やっぱ東京オリンピックはダメです。やったら。そう。3番目だけはね、そう言いたくなる気持ちはわかる。それは一ね、我々一日本国国民としても、我々にはね、行動の自粛とか営業短縮とかね、酒はダメとかね、いろいろこのね、自粛ね、窮屈なね、そういうこと生活をね、強いるのにね、オリンピックのためとは、まあ、はっきりとは言ってないですけど、まあ、そんな見りゃわかりますよね。ね、外国からね、日本以外の外からね、人から入ってくるのはウェルカム。ね、続けている。これはもう御しがたい。とてもじゃないですけど、冗談じゃないですよね。あれっていう話はどっかでしましたっけ今日。なんか二度目臭いな。まあいいんですけど。あんま良くないな。これ何とかしてほしいですよね。だからまあ、結局ね、こういうことを言っている人は、まあ、世界中のいろんな人たちから見ても、ね、何言ってるんだと。ね、コロナを憎む3つの理由
由の間違いじゃ、まあ非難殺到ですかね。うん。あ、でもなんかね、4番目を追加してる人がいる。なんて言ってんだろう。4番目、なぜ日本人妻はこの俺に離婚を言い出したのか。は？なぜ彼女が突然そんなことを言い出すのか。全く信じられないよ。ハブにまた通って新しい彼女を見つけろというのか。週に3、4回は通ったものだよ。まあ離婚なんてことになったら、僕は愛しい子供の名前を覚えていられるだろうか。何が言いたいのかわかんない。酔っ払ってんのかな。あれ？なんかあれだな。中田さん夫妻と、なんかアメリカ人版の、なんかこう理不尽な、なんかそういう内容を期待してたんだけど、全然なんかおふざけて、ふざけた内容ですね。うん、これは比べるまでもなかったですね。うん。まあとりあえずね、まあ後半部分はどうでもいいとして、うん。まあやっぱりこのね、そっくりなんで、この移住先の国のメリットしか享受したくない。でも義務は果たしません。ね、これはダメです。ね、もう論外ですよ。うん。それともあれ、これわざわざ反感買うようなことを言う炎上スタイルですかね。あ、それっぽいな。まあもし本気でね、こういうことを考えて思っているんだとしたらね、うん、思うところまではまあね、言ったらダメですよね。普通はね、うん、権利主張する人は義務も果たすのが当たり前ですよね。すごいことでも偉いことでも何でもないですよね。それが普通です。ということで、宿題の確認いきましょうか。カツオと中島くんコンビ、YouTuber、どんな動画で成功しますかっていうことでしたね。たくさんの人どうもありがとうございました。では、永徳仁太郎さんから、天才カツオの発明した怪しいものを中島くんが実際使ってひでえ目に遭うっていうコンセプトの動画。例えばエンジンついたスケボーを発明し、中島くんが試乗して壁に激突して亡くなる。亡くなったらダメじゃないですか。次、タケコプターのように頭につける強力なドローンを発明して、中島くんが使用して、首の骨を折って死亡。いや、だから死んだらダメですよ。で、豆ばっこさん。カツオと中島くんチューバーの通過儀礼、メントスコーラをやってもらうと。あ、昔流行りましたね。で、方向性としては毎回の撮影はカモメ小学校で行う。え、あの学校ってカモメ小学校って名前なんだ。勉強ばっかじゃなくて学校こんなに楽しいんだぜと小学生の間に、学校でしかできないことを次々やっていく。某麦わら少年側とひたすら真逆を行くスタイルがいいです。はいはいはい。あの子結構話題になってますね。うん。なんか何が面白いのかさっぱり分かんなかったですけど、意外と話題になってますかね。で、ルイさんが、少年活動家、活本中本チャンネル。あ、これもあるか。この麦わら少年ユータネタ。で、コラボ企画、あの不登校問題児、少年革命家ユタボンとやらを1ヶ月間学校に通わせてみた。なるほどね。で、山倉龍之介さん、磯野カツオの絶対0点チャンネル。テストといえば必ず0点を取ってくるカツオに、あれ？そんなに頭悪い感じでしたっけ？カツオ。中島くんがどうしたら毎回パーフェクトに間違えることができるのか、ということについてあれこれ考察するチャンネル。君もカツオと真逆のことをすれば人生100点満点間違いなし、をコンセプトに、中島くんの MC のもと受験から人生まであらゆる相談にカツオが回答し、指南をする。カツオが指南するんじゃ、0点コースに行っちゃうじゃないですか。ここでのポイントは絶対0点のカツオの回答の、あ、真逆こそが真の正解っていうことで、最近カツオと中島くんは進学塾経営として大成功したという。で、年子主任さん、ズバリ花沢さんをどっちが先に惚れさすかだと思います。花沢さんをね。で、ジムニジンジムさん、さて今日のサザエさんはで始まり、毎回サザエさんにいたずらを仕掛ける。怒ったサザエさんがカツオ待ちなさいと言いながら追いかける様子をアップする。プラス時々タマの愛くるしい様子もアップして、猫様の下僕様たちにも見てもらえるようにするってのはどうかな。中島くんが構成とストーリー立てをして、カツオが実際に動画を編撮影アップすることを基本路線として、いつも磯野家で食される料理を船さんとサザエさんが制作する動画配信というのはどうでしょうか。料理番組ってことか。特に三河やサブちゃんや隣の浮江さんも入っていただいて、磯野家の料理を作る様子を撮影し編集配信の流れでいけばいいと。そして時々割って入るサザエさんのコラーカツオのボイスか、サザエさんが料理の出来栄えを味見している最中撮影されていることに気づいてがというボイスが入れば視聴数は稼げるんじゃないでしょうか。なるほどね。人生不発弾さん、コンビなら漫才、所属先は吉本はお勧めできませんね。ピンハネえげつない。内容が欲しかったとこですかね。チャイ君さん、好奇心旺盛でいたずら好きのカツオと、カツオの失敗をフォローするさせられる冷静で真面目な中島くん、2人の性格を考えるとカツオが他人に迷惑かけない範囲でいろいろバカなことに挑戦。
ほぼ高い確率で失敗するんですが、カツオが中島くんに泣きを入れ、平成の中島くんがフォローするチャレンジ系 YouTube 動画はいかがでしょうか。たまにはカツオが成功したり、カツオが暴走しすぎて中島くんもフォローできず、二人で平謝りのバリエーションもあるといいと思います。なるほど、これが僕が考えたのに一番近いかな、イメージ的には。桜さん、カツオ中島 How to English 英語か、今小学生に取り入れられてる英語、勉強嫌いのカツオに多分頭良さげな中島くん、ボケとツッコミのワンポイント英会話レッスンでギャグもどきの教育チャンネルとして意外と受けるのではないかと。確かにね。そう、僕が考えたのは、いや確かにね、この学校のね、この成績テストの点数で言ったら、それはね、カツオと中島くんですったら明らかに中島くんの方が成績はいいですよね。点数は取ってるじゃないですか。でもなんていうのかな、この例えばこの U 部とかって学校の成績はっきり言って何にも関係ないですよね。だからその学校の勉強ができるできないっていうので、例えばカツオが無茶こいて、あるいはカツオがなんか下手こいてね、中島くんがその尻拭いとか、あとはそのなんか諭すような感じとかっていうのは僕逆だと思うんですね。むしろやるんだったら、中島くんがなんていうのかな、そう、カツオって学校の成績は確かにあんななのかもしれないですけど、多分人生をね、要はなんだろう、自分の力でね、より良いものにしていく、なんだろうな、能力というかセンスというか、そういうのはカツオの方がわかんないですよね。設定は小学生だしでもなんとなくカツオってね、学校の成績はあんなかもしれないですけど、バカではないと思うんですよね。容量の良さだったりとかね、人のなんかこの喋ったりなんかやってる様子を見て、それを先読みするなんかそういうセンサー的なものとか、なんかそういうのって、要は人生でなんか社会人生活やる上では、なんかむしろ学校の成績なんかよりもね、役に立つというか力を発揮するような、っていうのは多分子供ながらにね、ちょっと大人びつすぎているというか、まあわかんない、家族構成がああだからね、人の何倍も人生経験踏んでく、経験値貯めるのがスピードが早かっただけなのかもしれないですけども、だから逆ですかね、この U 部でなんかこの二人でコンビ組んでチャンネルやるんだったら、まあなんかね、中島くんがいかにもこう子供らしい素直になんかね、まあ1から10まで階段があるとしたら、それを一段一段上がっていくアプローチをする、でそれをこう横目にね、カツオはカツオ流の、まあ別にズルしたりなんか人をね足引っ張ったりっていうんじゃなくてね、カツオ流の、それでみたいなっていう競争をしてね、まあカツオがまんまとね、中島くんを出し抜くような、でまあこのね、チャイくんさんも言ってたように、たまにね、そんなカツオが調子こきすぎて暴走するのをね、中島くんがなんかうまくフォローするんだけど、フォローしきれずにね、まあなんか二人ともなんかね、大失敗しちゃうみたいな、っていうのもありつつ、基本的にはカツオの容量の良さ vs まあもうなんかクソ真面目な中島くんみたいな、だどっちがいいとか悪いじゃなくてね、どっち側の人も面白く見れるような、なんかそういう感じにしたら面白いのかなって思うんですよね。カツオ結構頭いいと思うんですよね。学校の成績が悪いのは学校の勉強に真剣に取り組んでないだけ。やりゃ多分やれると思うんですけど、ね、そんなことよりもね、楽しいこと、ね、集中したいこと、ね、今はっていうのが別なところに行ってるから、まあ公園の野球かもしんないし、わかんないですけどね、っていうだけだと思うんで、ね、カツオはそこまでね、なんか素馬鹿ではないと思うんですよね、何やらしてもダメっていうやつではないですよね、で勝手に思ってます。さて、じゃあ今日はですね、まあまたなんかその漫画ネタ、アニメネタっていうわけじゃないんですけどもね、ご覧手のあなたはどうでしょう？ドラえもんって見ました？あれ？ドラえもんって今やってんの？ちょっとわかんないですけども、声優さん変わってやってるのか？ちょ、いつやってるのか全然知らないんですけど、ドラえもんね、ドラえもんのこの有名なね、まあその名シーンっていうか、よくあるね、なんか一コマというか、静香ちゃんがね、キャー、お風呂に入ってる最中にね、このキャー、のび太さんのっていうあれ、あれがね、静香ちゃんがドラえもんのエッチってなんか大声を上げたそうで、さて、一体何があったんでしょうかっていうのを今日の宿題にしましょうか。ドラえもんがね、ドラえもんがなんかこう叫ばれたとね、ドラえもん何してたんだっていうことですよ。ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまた明日、ごきげんよう。はい、カバーチューブのカッパ園長です。じゃあね、この動画最後はまあ、また中国のお話なんですけどもね、まず最初ね、中国の人がこんなこと言っておりまして、日本を滅ぼしたくて気が
苦しそうだ。どうしたんでしょう、なんかあったの？あ、こういう人多いけどさ、日本と戦争になっても局地的な海戦だけだよね。国家を挙げて戦争することは中国にも日本にも不可能だ。特に日本にはそんな冒険する勇気はないだろう。だからせいぜい、長魚島で小競り合いする程度の争いしか起こらないって、いうのに、どうやって日本を滅ぼすんだ。まあなんか日本を滅ぼす、日本を倒すみたいなことを言うね。まあちょっと過激なことをね、セリフだけ言うのはただだから、そういう人いるじゃないですか。に対してね、何言ってんのっていう、ちょっとなんか思ったのと違う内容だな。これなんかあんまり面白くなさそうですね。まあいいや、次行きましょう。まあそんなことを言ってる間にね、日本を滅ぼす、日本をね倒すみたいなことを言ってる間にね、中国は今大変なことになってるんですよね。これ去年とか一昨年もこの話ありましたよね。ダムですね、洪水ですね、雨季なんですよね、豪雨。中国揚子江流域が1ヶ月も早く洪水期に、1ヶ月早いんだって。今年は大変ですね。突入して南部一帯に豪雨が連続直撃する凄まじい情勢だそうですよ、今中国。本来だったらこういう自然災害ね、日本も自然災害すごいたくさん毎年ね、日本全国で起きるんでね、あまり他国のこういうことをね話題に取り上げるのを僕は基本的には控えていたんですけど、ただ相手が反日国家の場合は違いますよ。ちょっと今回のは見ていきましょうかね。中国揚子江流域が例年よりも早く洪水期に入って、南部の一部地域には20日雨が降り続き、中国九州79カ所の河川地域に洪水警報が発令、例年より1ヶ月近く早かったと。河川や貯水池の水位が急上昇している中、今年最悪の洪水被害が出るのではないかという懸念が出ている。台湾は確か水不足、干ばつで大変だって言ってたのにね。で、中国気象庁によると今月に入り中国中南部地域は5回の豪雨に見舞われた。雨が降った日は15から20日で、平年に比べ2倍以上だった。26から27日浙江省や江西省、福建省、湖北省、四川省、貴州省、江西省、雲南省、チベットの一部地域などに100ミリ以上の大雨が降った。チベットの方は気の毒だと思いますけど、他はもうねって感じですよね。で、揚子江が貫く湖北省武漢市の観光測量所、武漢もここかで、26日156年ぶりに最高水位を記録した。なんか研究所ごとなんか水没して全部流れてなんかなかったことにされても困るんだけど、揚子江水源水資源管理委員会によると、この日午前10時川の水位が 25.05m を記録した。これは1865年水位観測開始以来、5月に記録されたものの中で最高値。現在揚子江中下流水位は平均平年と比べて 2.3 メートルから4 1メートル高く、昨年同期比 4.6 から7メートル高い状態。これに伴い揚子江流域気象センターは警報水準である非常レベル、4段階対応を発令した。さてと、中国のねこのダムがね決壊するかどうかなんていうニュースね、しばらくこう話題になってましたよね。去年だっけ、一昨年だっけ、毎年でしたっけ、確か去年だったと思うんですけどね、5月ぐらいからなんか半年ほど長雨が続いてましたよね、中国ってね。だからまあ揚子江流域小麦だっけ全滅とかってそういう話だったと思うんですけどもね、今年の作付けどんなもんかと思ってたらまたこれですかね。もうなんかさ、全世界にね喧嘩売ってる場合じゃないのにね、もう止めようがないんだろうね。自分たちの国の中ね、この政治的な意味合いっていうだけじゃなくて、だってね中国の人、一般の中国国民だってこれ困るでしょ、どう考えたって。こんなのほったらかしじゃね、まあいらんお世話だと思うし、気もないだろうから、どうでもいいっちゃどうでもいいんですけどもね。今年もねどうも合皮が水攻めに合うのかみたいなね、三国志好きの人だったらわかるお話かもしれないですけどもね。南部が洪水、北部が水不足ね。どうもこの去年は半年ぐらい洪水になってましたよね、確かね。なんか四文字熟語がありましたよね。南州北馬でしたっけ、南は船、北は馬っていうね、そういう言葉が中国にあるんで、普通っちゃ普通なのかもしれないですけど、中国的にはね。でもまあ原因の大半は中国の排ガスと石炭燃料とかなんじゃないんですかね。そうそう、思い出した、ダムダム、三峡ダムでしたよね。なんか当時もやばいよやばいよと言われながらも、結局ね持ちこたえたしね、結局今年もなんだかんだ問題ないんじゃないのっていう意見がどうも多いみたいですけどもね。でどうもそういう人たちにとってはね、このなんだろう、それより危ないのこの漢江上流にあるこのね北
北の管轄のダムらしいんですけども、ただね、この三峡ダムね、耐えてるんじゃなくて、この上海とその周辺を除いた下流域を犠牲にしても保たせてるっていうだけ、だったと思うんですけどもね。去年、食糧難になるほどひどかったと思うんですけど、それを上回るかもしれないっていうことでしょ。さあ、大変になってきましたね。コロナでしょ？ね、洪水じゃないですか。ね、世界中に喧嘩売ってて誰が助けてくれるんでしょうね。自分たちだけでなんとかできるんでしょうか。できるんならやってください。ね。日本、そうですね。とりあえず日本にもね、散々ね、この尖閣の件で喧嘩売られてますから。助けてくれなんてまさか言ってこないですよね。喧嘩相手に、いや、ちょっと違うところで困ったことになっててさ、平気で言ってくるんでしょうね。むしろ言う、ね、そんなこと言われてもいないのに、中国政府の方からね。日本国内からね、あれ南海にいる人だっけな、あの人なんかがね、なんか気回しすぎちゃってさ、ね、今なんか中国大変なことになってるらしいから、みたいな動きをしないように見張ってないといけないですよね、日本はね。絶対動くと思うよ。さて、じゃあ、関係ないっちゃ関係ないですけど、宿題のね、確認をしていきましょうかね。ジャガイモ農家です、あなたが。で、新しい品種のジャガイモを発明したんですけど、名前は何て付けますかっていうね、そういうお題でしたね。たくさんの人どうもありがとうございました。月見マリアさん、ラッキージャガ。私が発明したら、茨城さんになるので、茨城のラッキーからラッキー。ああ、なるほどね。だったらいいじゃないですかね。カシユカさん、暖色芋。暖色芋じゃなくて、暖色芋。あんま美味しそうではないな。チャイ君さん、ジャガイモといえば北海道。北の大地と空をイメージし、北斗星と名付けたいと思います。廃線になったブルートレイみたいですが、ご愛嬌ということで。人生不発弾さん、暖色に対抗し、紅色ってのはどうでしょうか。暖色より位は上です、味も。村田大輔さん、大きく育たないジャガイモができました。小さいからコロコロかな、コロコロ坊やかな。めぐみこさん、新しい品種を命名します。その名前はほっこり一番です。嫁アヒルさん、新種のジャガイモの名前はカッパクイーン、メイクイーン、シャドークイーンなど、ジャガイモはクイーンの名前がつく品種が多いんで、何より煮崩れしにくくてホクホクで美味しい。そんな万能ジャガイモの新種はカッパクイーンで間違いなしです毒素強そうですねスカーレットさん、ジャガイモの名前は気になるポテト、気になると気になるのをなんか被せてんのかな。シマリスさん、園長先生の名前からいただいてカッパパタータと付けさせていただく。発音しにくいですが、パタータはスペイン語のジャガイモという意味。芋の特徴ですが、煮崩れしにくく、おでん、煮物に最適な品種で、和食に適し日本人好みの芋でしょう。シャインマスカットのように無断で、種苗を持ち出され栽培されないよう、品種登録出願時指定国なしで、登録し、海外の持ち出しが全て制限されるよう対策させてもらうと。山倉龍之介さん、かつてない芋、かつてない芋ってことかな。食べたことない芋、食べたことない芋、とんでもない芋、ニックジャガーだそうです。たくさんの人どうもありがとうございました。なんだろう、最初のラッキー芋がいいんじゃないか。ラッキージャガーか。どうもありがとうございました。さて、じゃあ今日ですが、まあ、ヤフー知恵袋からね、のお題ですが、早起きは三文の徳って言うじゃないですか。言いますよね。最近あんま言わないか。僕は結構早起き、昔早起きが普通だったんですけどね、あんまり最近早起きできなくなっちゃいましたけどもね、この早起きは三文の徳、具体的に何が徳なのか考えてください。これ確かね、なんかちゃんとした設定というか、なんか答えあったような気がするんですけど、それ調べてね、言うだけじゃ面白くないんで、あなたが考える早起きは三問の徳、これとこれとこれ、ね、早起きするとこれとこれとこれがいいんだよっていうのをあなたが考えてくださいね。ということで、今回は以上です。ありがとうございました。ではまた明日、ごきげんよう。はい、どうも、カッパ園長です。さてと、まあ連日っていうか毎回、もうほとんど毎日でいいんじゃないですかね。なんでこの岸田内閣、なんでこのざまはとかね、岸田政権、まずいぞとかね、岸田内閣マジでやばいなみたいな、まあ今日もね、最初からそんな感じで来てはいるんですが、まあ連日連日ね、だってもうそういうニュースばっかなんですもんよっ、さすが岸田総理っていうのがね、まあまず出てこない。まあ、代わりにこのマスコミとかね、テレビや連中とかね、特定野党界隈とかね、反日野党界隈とか反日パヨク界隈とか、反日勢からはなぜかこのね、大絶賛されているっていう不思議な内閣、不思議な総理ですけども、で、我々一般日本国国民の感覚としてはそうじゃないじゃないですかね。もう秒で変わってもらいたいね、早く高橋さんに変わってほしいとかね、とにかくもう退陣を持っているね、そういう動き、そういう認識じゃないですかね。違ったら違ったでいいんですけど僕はそう思うんですよ。でね、なんでね、岸田総理ではダメなのかね、岸田総理の何がダメなのかっていうね、それをこう
こうなんかこう分かりやすく解説というか、まあ、説明というか、まあ、そういう話をしてくださった方がいて、これ桜井義保さんなんですけども、まあ、要は宏池会なんですね。まあ、例えば彼らはまあ天皇訪中を言った人がいたりとかね、親中北へのこの米支援とかやらかしちゃったりとかね、うん、まあ、そういうやつらそうそうたる面々じゃないですかね、彼らは。でこの桜井さんがね、私が今まで戦ってきた相手は宏池会だということが分かったと。これは通称岸田派のことですよね、うん。でまあ桜井さん、まあある番組の中で、岸田さんが総理になって気づいたことがある、私がね今まで戦ってきた相手は全部宏池会だったと分かったね。例えば宮沢さんね、この河野洋平さんとか宮沢喜一さんとか、あと加藤浩一さんとか、まあ池田さんとかね、宏池会というのはそういう派閥、そういう奴らの集まりだとね。要はもう売国奴集団っていうんですかね、売国集団、売国会みたいな、うん、そういう派閥だと。岸田さんが宏池会路線のまま行くと日本は本当にダメになる。全くその通りだと思いますよね。一応念のためお伝えしておきますけど、この桜井さんが言ってるのは戦ってきた相手、桜井さんが戦ってきた相手は全員宏池会だったっていうおっしゃってるわけですからね、うん、宏池会に属するやつは全員敵って言ってたわけじゃない、ね、全然意味変わってきちゃいますからね、うん、まあそれはいいんですけども、このね、もう本当この桜井さんのおっしゃる通りだと思いますよ。宏池会がね、いわゆるこのなんか冷遇というか冷や飯食わされてきたのにはそれなりに理由があったってことですよね。だから今のこの岸田さんなんか見てると、もう嫌というほどそれがわかるじゃないですか。だからもうこういう人がやっぱりね表に出てきちゃいけないし、てかそもそも存在すること自体ね、日本にとマイナスでしかないわけですからね。こういう人をトップに立たせてはダメっていうことですよね、うん。いやもうまさにそうじゃないですかね。この前の動画もそうだし、その前の、まあもう毎回全部そうですけどもね、うん、ゴールドディガーニュース以外全部そうじゃないですか最近は。いやそんなことやりたくてやってるわけじゃないんですけども、ね、これに勝るニュースっていうのがそうそうないんですよ。で我々日本国民にとってはね、一切合切ね、我々の国民が知らないところでね、とんでもない約束事をね、この取り決めね、この取り交わしてさ、日本の技術をねどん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 中国に差し出してるんですよ。もう売国政権、売国総理が率いる売国内閣じゃないですか。最悪ですよね。だからもう早々に、毎回毎日言ってますけどね、もう早々にこの岸田政権はね、この退陣してもらわないとダメですよね。うん。だからまあこの宏池会のね人たちね、やばい人がね、このそうそうたるねっていう言いましたけどもね、うん、まあ興味ある人はね、まあもちろんね、僕なんかでも全然詳しい人もたくさんいらっしゃると思いますし、ご存知の方はご存知だと思いますけども、例えばね、興味ある人はググって調べてみてほしいんですけども、なんだろうな、この鈴木善光さんなんかこの日米同盟にね価値がないみたいな、軍事的な意味合いはないみたいな、そんなこと言っちゃう人とか、やっぱり一番ねこのやべえなっていうのはこの天皇陛下の訪中ね、これはまあ宮沢喜一さんですけども、あとはまあこの加藤浩一さんなんかもやっぱりねもうまあ媚び中だし、この北にもね、うん、差し出しちゃうしで大変な人でしたよね。で今現在ね、このなんだろう、コウモリ外交展開中のこの岸田内閣ですよね。まあもう日米関係をこう破綻に追い込もうとしてね、もう一切合切もう中国に差し出して中国の属国になろうとしている、うん、もう日本がダメになるどころで済まないでしょ。日本が日本じゃなくなりますよ。日本が中国に取り込まれます、うん、それをやっぱりこの企んでるとしかね、そのためにね、いろいろとねやっているとしか、そう考えるとだって全部つながるんだもん中国のためのね、だから日本を売っ飛ばして、まあメインはね、うん、それぞれ特にこのね政界じゃなくて、まあ、政界の人間もそうだな、うん、てめえの私腹を肥やすこと、これがまあ第一だとは思いますけども、まあ、要は金ですよね、うん、金のためにね、ありとあらゆる日本を一切合切ですよ、日本の一切合切を売っ飛ばす。でその結果ね、うん、日本国民一般だ、要は自分たち以外の日本国民がどうなろうがね、うん、自分たちの言うこと聞かない日本企業がどうなろうがね、なんだったら日本の歴史とか文化とか、日本丸ごとどうなろうが知ったこっちゃない、そういうやつらってことです。最悪でしょこんなやつら。うん。だからほらね、まあちょね、前に言ったことあると思いますけど、この安倍側があり菅側もあったのに岸田側がないのはなんでかっていうのもこれで説明つくじゃないですかね。反日勢がこのやたらとこの自民党なのに岸田政権には優しい理由がこれじゃないですか、まさに。うん。だって同じことをさね、じゃあ例えば安倍さんや菅さんが言ってたらね、やろうとしてたらね、袋叩きにされるようなことでも岸田さんだとスルーされるんですよね。うん。そうだな、分かりやすいので言うとどの辺かな。例えば防衛費 2% とかさ、岸田さんはねそれ言っても OK なんですよね。うん。だから反日勢ね、このだからテレビや連中なんかが
一番わかりやすいと思うんですけど、まあ岸田さんのことね、叩きもしないですよね。叩かないどころかさ、ね、この間の玉川さんじゃないですけど絶賛してましたからね、玉川さんもね。ね、一方では未だにね、森かけ桜で安倍がしようとしてるじゃないですかね。まあそろそろまとめますけどもね、結局はね、日本がね、例えばそうだな、じゃあまあわかりやすく日本が強くなるとね、困るのは誰なのか、とはもう誰がね、もう考えるまでもないじゃん。まあなんだろう、この岸田政権、岸田内閣、言い換えるとそうだな、ソフト路線の中道左派みたいな感じになるのかな。ただね、こう落とし穴というか引っ掛けじゃないですけど、このソフトならいいじゃんっていう意味じゃないですからね。そう、このなんだろう、こう日本国民でもこの気を許すな、結局優しさにつけ込まれやすいじゃないですか、我々日本国民って。昔から、まあお人よしって言えば分かりますかね。だからそこに大きな落とし穴があって、落とし穴は結局落とし穴なんですよ。ソフトだろうがハードだろうがね、そんな落とし穴がね、いくつもね、でだから歴史がこう時間が経って歴史が流れてさ、日本中にね、このそんな落とし穴がいくつも掘られてったら、そりゃ大変なことになるに決まってるじゃないですか。しかもこの掘られた落とし穴、埋め立てされないようにしてきてるわけですよ、相手は。これなんか何のこっちゃって思うかもしれないです。河野談話なんかがまさにそれじゃないですかね。あ、これはおかしいなと、間違いだなって分かった後でも撤回させずに今に至ってるわけですよ。これぐらいだったらいいだろうって譲歩させるのが反日勢ね、パヨクなんかのね、もう常套手段、手口じゃないですか、あいつらの。でもね、何度もそんなこと続けさせたらさね、これぐらいじゃなくなるんですよ。だからね、このな、よくこの反日勢が日本でさね、このね、この人権を盾にこの差別だ区別だキャベツだって騒ぐじゃないですかね。あれなんかもそうですよね。ね、じゃあしょうがないな、うっせえな、じゃあこれぐらいまでだったら、これが大きな間違いの一歩の始まりの一歩だっていうのと全く一緒じゃないですか。だからダメなんですよ、結局敵は敵なんですよ。ソフトだろうがハードだろうが、ダメなもんはダメだ、違うものは違う、そういうことですよね。でまあなんかこの宏池会の話とかも出てましたからね、結局彼らもね、この保守本流なんてね、このなんかこうてめえ勝手に自称してるだけで、結局彼らはね、頭の中にあるのはこの金のことだけ。だから宏池会なんてのはもうそもそも金のことしか頭にない、だからてめえの財布の中身、私腹肥やすことしか考えていない、媚び中派ですからね。そうじゃないですかね。でもこれほんと困りましたね。結局はこの安倍さんに頑張ってもらうしかないのかなって、なんかそんな風にしか、なんかこうね、それぐらいしか思いつかない、僕もどうかと思いますけども、まあまずはやっぱり高市さんなのかなってなると、やっぱりこの安倍さんの後ろ盾とか必要になりますからね。いやー、ほんと厄介ですね。でも厄介なんですけど、もうほんと急いでなんとかしてもらわないと、ほんと中国になっちゃいますよ、日本がね。いや、シャレでも冗談でもなんでもなと僕は思いますが、ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。